ディナルスケールの特徴は何といってもこのランキングシステムですね。ゲームをプレイすることでランキングが上がります。みんなオーディナルスケールに夢中なんだろうな。本当はキリト君も一緒にやりたかったんじゃないの？今の俺たちはソードスキルを使えない。場所が告知されたのたったの30分前なのに。みんな準備はいい？ミュージックスタート。ここで僕の本当の力を教えてあげますよ。フルダイブ最大の問題点、機能そのものにある。オーディナルスケール起動。間違いない。あれはアインクラッド大出走ボスモンスター。キリト君、やっぱり仮想世界とは違うな。こいつら全員に復讐してね。今日の MVP はあなた。おめでとう。最強の剣士も AR ではこんなものか。今の私にできること。さすがは SAO をクリアに導いただけのことはある。過去の自分を否定するような奴に負けるわけにはいかない。行くぞアザー。ソードアートオンラインオーディナルスケール。